全国外国人雇用協会留学生就職学院の合田塚です。第134回有力企業就職ライブ東京編をお届けさせていただきます。この有力企業就職ライブは毎週日曜日の夜に配信しています。毎回4社から6社の求人企業の情報を皆さんにお届けしています。でこの中で受けたいものがあるという方はこの動画の最後の方にお申し込み方法をお伝えしていますのでそちらをご確認の上お申し込みください。それでは今日の第1社目ご案内させていただきます。こちらは営業のお仕事になります。会社はですね、東京の千代田区にあります。最寄り駅は馬喰町という駅です。馬喰町という駅は新宿から17分で行ける、すごく便利な場所にあります。秋葉原からも、まあまあ近いのでね、歩けるかもしれませんね。頑張ったら歩けそうな感じです。それから小伝馬町からも結構近いです。小伝馬町は、日比谷線のメトロですね。でこの馬喰町を通っているのは都営新宿線かな、JR ですね、ごめんなさい、 JR の馬喰町駅で、東映新宿線だと馬喰横山という駅がありますのでそこから歩くこともできます。でこちらは何の営業をするかというと、活性炭という商品ですね。活性炭という商品は、商品というかこれだけでは一応売ってるんですけど、実際目にするときは浄水器の中に入ってたり、それから空気清浄機の中に入ってたり、そういうものですね。いろんな物質を吸収するんです。ですので、悪いものを取ってくれるということで今すごく需要が高まっています。だからこの会社さんも忙しい。でここはですね、活性炭の加工、それから保管、大量に、保管する、倉庫をお持ちですね。そしてもちろん販売、それから運搬というふうに一連の、ことをやってらっしゃいます。でその中でも今回は代理店さんとかユーザーさんに、対する技術営業ですね。これを担っていただく方を募集しています。昇給、それから営業手当、賞与もちろんありますということですね。面接は明日5月2日、14時です。で営業のお仕事はいろんな勉強で、ね、ビジネスの勉強、コミュニケーションの勉強、いろんな勉強の方はビザが取りやすいですから、ぜひね、チャレンジしてほしいと思いますね。一応1人から2人募集ということですけど、これは目安ですからね、いい人がいればもっと取りますし、いいなと思う人がいない場合は、取らないということももちろんあります。活性炭の加工と販売をやりますよ。お給料は23万から29万のスタートです。結構いいと思います。ぜひやってください。はい、2社目、こちら工場のお仕事ですね。工場何するかというと、いろんな部品の加工をする工場です。場所は神奈川県横浜市になります。産業振興センター駅から、すぐです。産業振興センター駅は横浜から34分の場所ですね。はい。で、ここはですね、台車ってわかりますかね、物を運ぶときに使う、手押し車と思いますけどね、これは昔の言い方ね、こういうものを作っている会社です。で塗装とか溶接ね、こういうのを、工場の中でやっていただきます。で、図面をある程度読める方ね、ですから CAD の勉強の方なんかもいいと思いますよ。こういう方は、すごくね、面接でアピールしてください。この会社も明日ですね、5月2日月曜日14時面接です。2人募集、22万8800円から31万6800円ということでね、結構いいと思います。ぜひやってください。3社目、介護のお仕事になります。介護はね、もう皆さんよくご存知と思いますね。こちらは千葉県四街道市にある施設です。東京から49分、千葉からだともっと近い、成田空港からも近い、そういう場所にあります。通所介護、訪問介護、そういったことをやってらっしゃいます。ですから移動の手伝い、食事の手伝い、介護、排泄の、介護などが、最初のお仕事になりますね。いろんな手当がつきます。資格手当もつきますけど、最初の、処遇改善手当2万8000円面接は5月3日火曜日の14時です。お給料はね、最低賃金の16万8000円書いてありますけど、ここに手当がつきますのでね、18万ぐらいにはなると思います。上がると21万ですね。ぜひね、介護興味ある方やってみてください。はい、続いて4社目、作業のお仕事になります。こちらは建築現場でのお手伝いをしていただきます。会社は東京の町田市にありますね、町田駅です。
町田は新宿からも31分、これは小田急線ですね、それから横浜からも近いですね、実はね、横浜から28分ということになります。東京よりも横浜の方が近い、でも東京都という、ポジションにありますね。はい、そういうロケーションです。足場の組み立てとか解体、そういったことからスタートしますよ。いろんなものをやっていただきますね。そして3食食事付き、朝昼晩の食事がついて、それから家電も家具もついた社員寮がありますよ。何もなくても行けばもうすぐ暮らせるという、社員寮があります。社宅ですね、これがあります。面接は5月3日火曜日の16時、この日は祝日ですね、赤い日ですけど、変わらず面接ありますのでね、ぜひ来てください。5名募集ですね。お給料は29万2800円、ほぼ30万ですね。これで社宅もありますからね、めちゃくちゃお金貯まりますね。そして、もう少しできる方は48万約50万稼ぐこともできます。ボーナスもありますということですね、ぜひやってみてください。続いて5社目、こちらは、事務のお仕事ですね。貿易をやってる会社です。場所は埼玉県の越谷市、南越谷駅の近くですよ。上野からだいたい32分、埼玉ですけど東京から30分ぐらいのね、東京に近い場所ですね。南越谷駅、赤羽からでも多分もっと近いね、南浦和のすぐ、隣かな、一つ隣の駅ですね。はい、こちらはですね、鉄とか非鉄金属中古資材の買い取りをやって、それを分別してコンテナに積み込んで海外に、輸出するということをやってらっしゃいます。でこの作業の人ももちろん、募集はするんですけども、今回メインはこの、事務職ですね。輸出入業務、いろんな伝票を作ったり、税関向けの書類を作ったりと、ここのところを一番やっていただける方を募集していますよ。日本語レベルね、当然高くないとちょっと難しいですね。面接は5月6日金曜日の14時です。6日金曜日ですね。はい、よろしくお願いします。2人募集18万スタートですね。はい、今日は以上のご案内となります。この中で受けたいものがあった方は、まずチャンネル登録をお願いします。その上でメールまたはお電話で、お問い合わせお申し込みをしてください。で、社長面接はね、先ほど言った日時で行いますけども、これはオンラインではありません。このご案内もオンラインでやっていますけども、実際の面接は直接、この私たち留学生就職学院神田本店に、社長さんたち来てくださいますので、皆さんも先ほどご案内した日時に来てください。それで、社長面接を受けていただくということになります。で、今日は5社かなご案内しましたけど、もっと知りたいという方は有力企業就職フェア毎日やっていますのでお越しください。ゴールデンウィーク中もずっとやっています。土日祝関係ありません。月水金は11時、それから火木土日は1時からご案内しています。この時は面接ではなくて、まずどんな企業さんがいつ来られるか、今日みたいな、こんな会社です、この会社はいついつ来ますよっていうのをお知らせしています。だいたい毎回40社ね、皆さんにご案内できますので、来て40社の中から、申し込んでいただいて面接を受けるということができます。はい、場所はこちらですね、JR 神田駅から徒歩5分のところにあります。先ほどの5社の面接を受けたい方も電話メールでお申し込みの上、こちらに当日は来てください。でここに来れないという方で、名古屋と大阪に近い方はこちらから、テレビ会議システムを通じて受けていただくこともできます。名古屋は JR 名古屋駅から徒歩5分のところ、大阪は JR 新大阪駅から徒歩3分のところに、あります。でこのいずれの場所も遠い方は個別のオンラインということを、やらせていただきますので、いずれにしましても先ほどのメールまたはお電話でお問い合わせをお願いします。それでは皆さんからのご応募お待ちしています。また来週お会いしましょう。さよなら。